皆さんこんにちは、渡辺裕一です。今回はコンパチヒーローシリーズガイアセイバーの続きをプレイしていきたいと思います。前回はランバラル隊と戦ってこれを撃破するところまでプレイをしました。今回その続きになりますね。でまずは家督隊の本部に戻りましょうか。伊藤博士、本部から連絡がありました。アムロさんはルナ2へ。もう宇宙に行くのか。他の方々はアメリカのユタへ向かうようにとのことです。アムロだけルナ2に行くんですね。話は聞いておる。もう出発はできるが、やり残したことはないのかな。ではアムロはルナ2に出発してもらいます。残りのメンバーはアメリカですね。よし、では出発じゃ。ガンダムはもうシャトルに積んである。さあ乗った乗った。アムロが一人連れて行かれて、残りのメンバーが残ってアメリカに向かうということですね。ランバラルとの戦いを終え、アムロは宇宙へ向かった。何がアムロを待ち受けているのか、今、運命が少しずつ動き始める。人類滅亡まで、あと90億人。続け。これで第2話完了ですかね。人類が敵に降伏した。ヒーローたちはもはや人間たちの協力を得られない。そして、ウルトラ戦士を上回る敵、ユーキラーとは一体何者だ。果たして、ヒーローたちは地球を救えるのか、地球を守ることはできるのか。運命は君の手にかかっている。To be continued ということで、これ第2話が終わって、こっから第3話が始まるというところになります。大変なことになった。驚かずに聞いてほしい。とうとう人類は敵に降伏すると先ほど発表があった。突然のことで私も信じられないのだが、もう市民や軍部、みんなの協力を得ることはできないだろう。誰も助けてくれん。何も頼ることはできん。だが正義の心ある限り、我々は戦い続ける義務がある。そうじゃないか。君たちが持ち帰った光ディスクの分析結果が来ている。重大な事実が判明したので伝えておこう。奴らは地下に走る3つの地脈を操り、日本を破壊して見せしめとする気だ。東京、高知、鹿児島。地脈はそこを走っているらしい。この計画を止められるのは君たち、ヒーロー戦士だけだ。期待しているぞ。いやー、その、地脈の探索からするんですかね。ちょっと早速、聞き取りを行っていきまーす。はい、特に本部では有効な情報も得られませんでしたので、東京、高知、鹿児島それぞれの地脈がある場所へ向かっていきたいと思います。まずはじゃあ一番近い東京から行きましょうか。敵はちょっと変わってるな。ダメージリソースが一番取れていたアムロがいなくなったので少し心配ですね。アマゾン、RX、レオ。この3人体制になってます。では、東京の街に入ります。と思ったら入れない。エンカウントがね、本当に多いんですよね。この、ガイアセイバーは。昔のゲームは特にね、こういうエンカウント率の高いゲームは本当に多かったと思うんですけど、ガイアセイバーはその中でも特に敵との遭遇確率、遭遇率が高いなという印象があります。まあ、さすがにあと一歩なので、この後は辿り着けると思います。では、東京に入りましょう。では、ちょっと順番に街を探索していきます。さすが東京、地下から5階まであるビルがあったんですけど、まあ、特にここも何もなかったですね。探索を続けます。変な音がしてどうにも落ち着かないんですよ。調べてほしいんですが。これは地脈の音なんじゃないか。落とされた。
この辺りは要塞上に地盤が弱かったようだな。だがわしと出会ったのは運の尽きというものよ。いや、いきなり戦闘か。地獄大使ですね、これね。で、一応ですね、アマゾン、RX、レオ3人には防弾チョッキ着せました。なので、防御力は、3人とも上がってると思います。では、力を知れ倒していきましょう。はい、レオが時間制限で倒れてしまいましたが撃破完了です。いや、この300ポイント超えの経験値は欲しかったですね。なかなかやるな。勝負は預けておこう。貴様たちには今や協力してくる者もいないのだからだ。自滅していくのをじっくり見物させてもらおう。はっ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 は。ということで、まずは東京の地脈破壊を阻止できたのかな。では東京を出ました。次はじゃあ順番に四国高知に向かいましょう。四国に上陸したんですけど、ゼットンが出てきたな。強いのかな。まあ雑魚キャラモブキャラぐらいの強さですかね。そんなに強い感じはしないので、集団で出てこなければ十分に対処できるぐらいの強さかなと思います。あとは、ヒットポイントは高いな。これ4体とか出てこられると、ちょっと危ないかもしれないですね。波の敵よりもはるかにヒットポイントが高い。これ倒せない敵とかそういうわけじゃないですよね。もうちょっと頑張ってみますか。はい、倒せた。88も経験値持ってるので、波の敵ではないですね、やっぱりね。では、高知に到着でーす。また、じゃあ、高知で探索していきまーす。敵秘密基地、今までなかったと思うんですけど、急に敵秘密基地に行けるようになりました。なんか、それらしいイベントも何もなかったんですけどね。では、敵の秘密基地、もうまさにここだろうっていうところなので、ここで探索を開始します。ショッカーの戦闘員ね、ようやくいました。エンカウントはするんですけど、マップ上にこういう形で現れている人影は全くなかったので、初めてですね。ちょうど司令官のいない時に、ここの地脈は我ら戦闘員が死守してみせるぞ。これは普通の戦闘員かな。しかも先制攻撃。一瞬で終わった。特にイベントもなくですね。司令官が、なんか現れそうな気もするんですけど。じゃあ一旦この基地も離れてみましょう。次はじゃあ鹿児島に向かいます。でも鹿児島に向かうために九州に上陸したんですけど、敵としてですね、ゲルググが初めて登場しましたね。このゲルググが、それなりにお金だったり経験値持ってたりすると、レベル上げにすごく助かるかなと思うんですけど。ちょっと結果をね、見ていきたいと思います。それにしても相変わらずのエンカウントの高さですね。では、鹿児島に着きました。探索していきまーす。すでに地脈はショッカーの部隊が占領していた。とても叶わなかったよ。僕の代わりになんとか地脈を。街に出ている4人の隊員が奴らの場所を教えてくれるだろう。ということは、この本部ではない街中を探索する必要がありそうですね。では街中探索に向かいまーす。怪しいビルというのが出てきました。絶対ここだな。潜入しましょう。
我らヒーローある限り自由と平和は滅びない。戦闘員がやってきた。どこのドイツだ、合言葉が違うぞ。我らショッカーある限り悪こそ全てのはずなのに。お前らの腐った根性を叩き直してやれ。いきなり戦闘になりましたね。まあ、ただ普通の戦闘員っぽいので苦戦は全くしないですね。では探索していきまーす。ウルトラマンキラーがいるな。私の名はウルトラキラー。ウルトラ戦士を滅ぼすもど、貴様らにこの私が倒せると思うのか。無駄だな。貴様らを殺した後、この地名を利用してゆっくり日本を破壊してやる。うわー、セーブしときたかったなー。では戦闘に入ります。まあ、一旦ノーマル攻撃で敵の攻撃力見極めましょう。2で50も食らうのか。結構攻撃力高いな。そしたら、まあ、レオは回復するしかないな。リライブ光線って回復しましょう。普通に攻撃が当ててもゼロだからな。これはイベント戦闘だと信じたいな。アマゾンの攻撃だけはそれなりに通りますね。これレオ、しかもしばらくするとタイムオーバーで死んじゃうからな。イベント戦闘ですね。危なかったな。ダメだ、パワーが桁違いすぎる。こんな奴がいたなんて。ということで、どうやら閉じ込められたんですね。よかった、気がついたんだね。死んじゃったのかと僕心配しちゃった。僕たちを助けに来てくれたんでしょう。ありがとう。僕たちはヒーローがこの基地を悪い奴らを倒すのをここで待ってるよ。そうだ、僕東京で緑のおばさんに会ったんだよ。ヒーロー戦士たちに会ったら会いに来るように伝えてくれって言ってたな。行ってみたら。いやー、じゃあちょっと東京に戻りますか。東京に逃げ帰りましょう。ようやく東京に戻ってきました。エンカウント率がめちゃくちゃ高くてしんどかったですね。では緑のおばさんを探していきます。緑のおばさんがいました。私には戦う力はありませんが、今困っていることから救ってあげられるかもしれません。このペンダントを持ちなさい。きっと役に立つでしょう。ペンダントを手に入れた。そして、消えていった。何者なんだろう。じゃあ、またあの、鹿児島の少年の元に戻りますか。では、地獄のエンカウント祭りを突破して、怪しいビルに戻ってきました。鹿児島ですね。お、マークハンターだ。よっ、ウルトラキラー相手に随分手こずっているじゃないか。だが、あいつは俺の獲物だ。俺が必ず倒す。まあ、ついてきてもいいが、足手まといにならないでくれよ。マークハンターが仲間だ。これで4人パーティーになりましたね。早速、ちょっとあのペンダント使ってみましょう。また来たのか。今度こそ殺してやる。いやー、さっきとどめを刺さなかったのが、不思議ですよね。6、0、84。まあ、マンカンターは確かに強いけど。そしたらちょっとペンダント使っていきまーす。そうだよね。何も起きなそうなんだ。アイテム。もらったペンダント。他は普通攻撃します。ペンダント。うりゃー。ペンダントを使って。ペンダントを使った。わ、なんだ。光が私のパワーを。やろう。待ち上がれ。また、マークハンターが去ってった。緊急連絡。緊急連絡。
鹿児島のショッカー基地はストロンガーとライダー1号に任せて、至急家督隊本部に戻られたしということですね。ついさっきウルトラマンが帰ってきたところだ。人類が降伏してしまってからあちこちでヒーローが捕虜になっているという。いや、ただいま。あちこち見てきたけど全くやりきれないね。ヒーローが奴らと戦えば戦うほど人々は奴らに苦しめられる。だから人々は苦しめから逃れるために敵に協力してるんだ。なんとかこの状況を変えないといけない。僕も一緒に戦うよ。あ、ウルトラマンが亡くなりましたね。ヒーローたちに告ぐ。もしこれ以上我らの邪魔をするならこちらにも考えがある。貴様らに代わって人間どもを処刑する。そう、手始めにニューオンリス市長とその家族、彼らに死んでもらおうか。人間のために戦うことがいかに愚かなことか、じっくりその目で確かめることだ。わはははは。はなんてことを、なんてこったー、うーと。だってですね。では、キリがいいので今回はここまでにさせていただいて、次回はきっとそのニューオーリンズの市長とその家族を救出する作戦ですかね。プレイをしていきたいと思います。